大反響がね、まあ、阪急だけはこんなことないと思ったけどね。僕ら25年間ですからね、この25年間で何やったのかなという感じで、びっくりしたんですよ。でも最初聞いたときはどうなるのかな、どこ行っちゃうかなと思って。失ったということでしょうか。違います。そういう時点ではなくて、やはり我々の果たしてきた社会的使命というのはもう、はい、これ十分果たしているんだという判断であって、情熱の問題とかそういう次元の問題、切り口というか観点の問題ではないというふうにご理解いただければありがたいと思います。確かにグループの団結のシンボルの一つであったということは否定できないと思います。否定できるできないというよりも力があったと思いますが、ためにやはりそれは強いブレードじゃなければいけなかったということにもなるかもしれません。阪急の創業者の小林一三がですね、なんか遺言の形でその要するにプロ野球球団をですね、ずっと未来永劫に続けていくようにというような話は私の目には止まっていません。プロ野球阪急ブレーブスの生みの親小林一三は、大阪の玄関口梅田に異様を誇る大企業集団阪急グループの創始者である。一三の一歩は明治40年大阪北部の農村地帯を走る電車の経営から始まった。梅田宝塚石橋美濃を結ぶ美濃有馬電気軌道の開業である。当時まだ馴染みの薄い沿線を走る電車事業に発起人の中にも将来性を危ぶむ声もあったが、一三は耳を貸さず次々と独創的な事業施策を展開する。一三の自信の底には時代を読み先を読む経営者としての鋭い感覚があった。娯楽の大衆化に目をつけていた一三は、明治初期に我が国に入ってきた野球の将来性を早くから見つめていた。まず宝塚に大正11年大運動場を完成させた。この大運動場を本拠地に大正13年宝塚野球協会を発足させている。宝塚野球協会は6年間で消滅するが、一三の胸には本格的なプロのチーム結成への大きな意欲がしまい込まれていた。事業が軌道に乗った昭和10年秋、一三は欧米へ視察旅行に旅立ったが、その途中阪神が職業野球団を結成することを知り、即刻チームを作れとの電報を本社に向けて打った。この命令を上司から受け取ったのが村上実である。村上は当時入社4年目、阪急百貨店の家具売り場に勤務していた。課長が君本社の佐藤専務が会いたいと言っておられば本社行っては男いとこれだけだから、何の用事かわからんが本社呼ばれる、会社入って本社行ったことないんだもん、伝説やからね、はい、だから、ね、初め言われた時免許だったな。いや私はプロ野球っちゅうのは、野球は分かるけどもプロ野球は分かりませんね、自信はありませんちゅうことで、まああろうがなかろうがとにかく君やってくれ。村上は大阪の天王寺中学野球部で甲子園出場寸前まで行って夢を絶たれプレーを断念。慶応ではマネージャーをしたものの、野球とは縁が切れたと思っていたという。2月のね、
10日過ぎに小林さんがヨーロッパから帰られ、それまでに作れと佐藤さんからは、それまでに作れ言うとね、僕は講道会に来たのは11月から11、12、1、2月10日から三月ちょっとしかない、それまでに何とかしてチーム作ってくれと。できると思いました？いやもうもちろん自信ないよ、できるかできんかもうやらなしょうがないっちゅう、まあ全国あらゆるところへスカウト、うん、2、3ヶ月でね、そしたら家にも帰らない日、家はもう帰らん日が、あの東海20日はもう留守のことで絶えずある、休みは一日も取らないんだな、休んでる間がないんだ、うん、そんな間があったらどっか行ってますよ、うん、それで問題はね、行ったらみんなもう他のプロ野球がその年の初めからやってるでしょ、みんな赤札ついた、一人もおらんね、赤札ってなんですか、赤札ついたもう売れとる各球団、あの11月でしょ、8月の大会でね、甲子園のスターもみんなもう赤札で各球団みんな目星いとこみんな契約するね、その赤札どないして剥がしたんですか、うん、それはね、それは苦労したな、宮崎は先月ともう契約したいよ、ね、ただし半音をしてないし、半音してないということはもう正規の契約じゃないか、あこれはまだ望みがあるなって、あの何時でもじゃこれでいいかったらいいちゅうて、うん、契約する日になると半音忘れてきたって反応だ一月いっぱいあった、先日は、うん、半ついてくれんわ、こ本社からじゃんじゃん言うてくるわね、それは神経質じゃなる、宮武山下ら名選手を揃えて阪急の陣容は揃った。初代監督は三宅大輔である。2月のあれ宝塚で練習してた明日小林さんが、あの練習前の日、石井を来られる、全員集めといて紹介してっていう佐藤さんから連絡があって、その時に「あゴールさんだった、君東京で評判良かったよ」とこう一言、あの人は人を褒めたことないんだよ、東京で評判良かったよということはね、宮田家のいや山下の相当東京でやっぱり噂になってた、だからそれはようやったという意味でしょうね、東京で評判良かったよとこう一言あった。今はテレビラジオ新聞というふうなね、そういう情報をこう伝えるものがありますけどね、あの頃はもちろんテレビはなかったし、ラジオにしても野球にしてもその取り扱うその何ていうんですかね、大きさがもう全然違ったわけですよね。で、プロ野球って言ったってそうその一般の新聞に大きく取り扱わないわけですよね。ですからほとんどその野球やろうとしてる子供にしてはそのプロ野球の始まったそういうことにあんまり関心がなかったですよね。小林一三は海外から事業の進捗状況を尋ねる手紙を頻繁に出している。中には野球場の建設を促すものもあった。信じられないことだが、あの西宮球場は5ヶ月で完成している。5ヶ月で、絶対に作らなければならないというそういう市場命令だったんですか。阪急さんからの命令っていうのは小林社長の命令でしょうね。これがまあ絶対命令でございましてね、で会社に伝わりまして、会社からもその指令が現場に出てたわけでございますから、もう絶対的なもののように受け止めておりました。これはちょっと間に合わないぞみたいな、そういう危ないというような時期もあったんでしょうか。それはありました。一日の仕事が確実に実施されないと次の段階に進めないというやり方ですからね。12時間の工程を組んでるんですが、それがこのようにならないから残業になる、残業になる、徹夜になると、
こうなるんです。4月3月2月はそれこそまあ昼夜健康と言うてもいいでしょう。あとの3ヶ月間はね、もし今機械化されたですね、うん、もう最新 の、 あの技術を持ってですね、うん、西宮球場同じものを作るとしたらどれぐらいでできますか、はい、今のようにやっぱり定時間から時間、朝の8時から晩の午後の5時まで仕事を作業をするということになりますと考えてできませんな。出来上がってね、進行式の時に、ね、小林社長さんですか、そういう方が見えて、整列してお迎えした記憶を持っておりますね。その時にご色の言葉があって、その時の歓迎で、5ヶ月の頃は吹っ飛んでしまいましたね。西宮球場は阪急スピリットが生んだ大きな遺産の一つである。初代三宅監督は主力選手との不協和音を生んで2年目の秋を前に解任された。2代目監督には村上実が命を受けた。野球と縁を切る決心をした男が反対にどんどん野球にのめり込んでいく。あの日にその岩倉さんちゅう百貨店部長に呼ばれて、ちょっと来い、ちょい、で今日はね、ここで村上君、三宅さんをね、辞めさせて、誰を監督にするかいうことについての、今日は会議だ、そのつもりで話していい。それで、三宅はもう辞めさせて、辞めさせて、それで、あと、監督は、とりあえずは君がやれと、まあね、僕は大先輩でしょ。これ三田クラブって分かるって、はい、ね、慶応の要するに野球の卒業生全部で、その三田クラブの連中に対してもね、僕が三宅さん引っ張ってきて、もう十何年も後輩がね、先輩首切って自分が監督やるっちゅうのは、こんなことできるはずがない。でもおいで岩倉さんが命令だ、君やりたまに、もうちょっと待ってくれと。僕はね、身体をここで考えなのかね、5日間くださいと、僕の保証人の宮原さんに相談の上でね、会社を辞めるか、このまま会社に残るか考えます。5日やれ、3日間待ってやる。で、僕は宮原さん早速飛んで行って、話したら、君は阪急の社員である限りはね、便所掃除今日からやれ言ってもやらんの。だから、君は、その、命令だからね、先輩後輩っちゅうのこと考えないで、ね、もう受けなさいと。その当時の生活、あのお給料なんかは、まあ、66円か8円。本社の社員という社員として監督をやったわけ。あの生活、それじゃあのすごく球団の監督でですね、選手と一緒に行動しとって、で本社のまあ言うたらサラリーマンと同じ給料だったんですね。しんどくなかったですか？しんどい言うよりね、そりゃできるはずがないな。だから僕はあの阪急の大群の次長、部長になるまで親から金出し物取った。だけどね、金のことはまあ僕ら昔人間だから、金が足らんからやめますとかね、もっと月給上げてくれいうことはこっからだけも余裕はなんだな。村上は昭和12年秋だけの采配で翌年山下実にバトンタッチ、元の球団代表的な役割に戻った。この頃日中戦争の拡大で野球界にも戦時体制の波が押し寄せる。阪急からも兵役のためユニフォームを脱ぐ選手が出始めている。今代表は決戦にあたり、近く入隊すべき学徒の昭和16年、太平洋戦争の火蓋が切られ、戦時色が本格化していくが、翌年、文字の報告商業から速球投手、天保義雄が入団した。
店舗は昭和17年から45年間も投手陣のエースコーチとして阪急のユニフォームを着るが、退団した今もユニフォームを身につけ少年野球の指導に当たっている。おいショート、アイゴン、はい、正直、月曜、セカンド、はい、セカン、うん、私たちのところはね、はい、大体、門鉄か、製鉄に入れば優秀な方ですわね。ノンプロですね。はい、ノンプロ。それをね、また一つ越して、職業だなんてね、はい、ちょっと考えられない。その当時 あのプロ野球、職業野球っていうのはね、今と比べて世間が見る目っていうのはね、だいぶ違ってたと思うんですけども。その社会的には、もう一つ、まあ、どこどこの、まあ、両家の嫁さんにも、でも塩川思っても、ちょっと野球選手やったらちょっと結婚の話、ちょっと野球選手なかったらというような感じのケースがありましたけどね。もうプレイヤーとしてですね、もう一流でもうマウンドに登られた時の写真見ますとね、天保さんね、帽子がね、わーっとこうなんか取れそうになったんですよね。ああ、私の投球術は大体私は首を振ってハンドクルって違いますか。ああ、うん、ほんであの帽子が落ちる方が調子が良かったように感じますね。ああ、うん、あのだから、まあ、帽子が取れんように嫁さんもなかなか苦労して、うん、まあ、帽子の下にゴムしてくれたりしとってからね。選挙区の緊迫化に伴い野球どころではないというムードが高まっていく。武士道精神に反すると隠し玉が禁止されるなど規則の改正も行われた。先輩であの山田伝さんっていうのがおられましたですね。でもいよいよ兵隊行くって決まった時にですね、なんかあの思い出ないですか。山田さんには私は入団当時から可愛がってもらってね、それでね、私はびっくりしたのはね、あの人は日本に帰化してね、帰化したらどうしても兵隊行かなかったんですよ。その時ね、あのしかみんなが難しいというね、はい、軍人直位、はい、これ覚えていたもんな。日本語と あれでしょう、あんまり上手じゃなかったね。さん、うん、テンポーとか言ってね、はい、テンポ言わんで、テンポーとか言ってね、はい、ちょっと今で言うあの外人の方が日本語をちょっと使う、ような感じでね、それはもう、それは奥さんも大変だと思うけど、山田さんも大変だと思うんですよ。奥さんに教えてもらったんですか。そう、軍人長官、うん、我が国の、我が国の言ってた、はい、よよ、よよとかね、これはもう役よりあれさ大変だったと思う。戦争相手国の言葉である英語禁止が叫ばれるようになって、野球用語もすべて日本語化された。変更された用語を使って実況すると、試合は2回裏、ゲーセン組の阪急の攻撃、得点は応戦組の西武が1点先行。この回阪急は福良が左翼へ痛烈なセーラ、盗塁の後石峰が四球を選んで走者1、2塁の攻撃です。打者は松永、1球目よし、2球目ダメ、3球目圏外で2制球1悪球と追い込まれています。第4球打った、左翼頭上を抜いた、セーラ、セーラ、2塁走者福良本塁到達、石峰も猛然と滑り込んだ、安全安全、2走者本塁到達、2対1、阪急逆転しました。昭和19年には連盟が野球報告会と名前が変わって、選手は全て軍需要員となった。阪急の選手たちも西宮球場にあった工場でグライダー作りに従事している。ついにその時が来た。昭和19年の秋の公式戦から無期中止が決まった。阪急にとっては昭和11年創立以来一度もリーグ優勝の栄に臆さないまま幕が下りることになった。終戦の混乱の中、阪急もいち早くチーム再編成に乗り出している。復活を待ち望んだ選手が各地から集まってきた。戦争寸で28月に、終戦で、終戦、それで来年どうするかいうことについてね、その時の阪急電鉄のオーナーが大田川さん、で大田川さんのところへ住むなり行って、プロ野球どうなさるんですかって聞いた。すぐ作れって。だから
兵隊外にもええのみんな集まった。かつてセネタースなどで活躍した野口二郎投手も阪急に入団している。村上さん、阪急の村上さんがね、まあ、あの近いうちにプロ野球再開する目処がついたから、もしかその場合には阪急の方に参加してくれんかっていう、そういう会議があったわけですね。それを聞いた時どういうふうに思われましたですか。まあ私最後の時には西鉄に在籍していましたから、やはりその西鉄っていうのがプロ野球を再開する場合にはそちらへ行くのは当然だと思いましてね。そして西鉄が再開すればそちらへ行くから、もしかそれがなければ阪急の方へお世話になりますっていうことをまあ話したわけですね。やっぱり2年間の軍隊生活っていうのはかなり応えたみたいですね。でそのボールを投げても思うように投げれないわけですよ。そしてちょっとやはり太ってましたからね、走っても以前のような感じのそのランニングはできなかったから、それをやっぱり取り返すまでに半年ぐらいかかりましたね、その阪急来てから。野口は237勝の成績を残したが、投げない日は主軸を打つなどのタフネスぶりで鉄人の異名を取った。終戦から4年、プロ野球は経営的に上昇機運に乗った。その結果、新加盟チームの増加、2リーグ分裂へと進む。阪急と阪神は当初チーム増加賛成派で足並みを揃えており、同じリーグになるはずだったが、阪神が最終的に反対派に加わった。また阪急は選手の引き抜き騒動で大量に主力選手を失うという被害を受けた。野口さんの方にもそういう他のチームからの誘いっていうのはあったんでしょうか、その当時。まあありましたね、はっきり言って。だけどやはり、まあ、その私の性格というかね、新しいところに行くのはあんまり好きじゃないですわ。今までおったところで、まあ、なんとか一生懸命やっていい成績を残そうっていうね。やはりいい条件を提示されれば動揺するのは当然だと思いましたね、はっきり言って。25年のキャンプが始まった時には そういう人たちは参加してなかったんですよ。でこれがまた西京区でやってたわけですよ、その練習を。まあ、ご存知のように寒いところですよね。でその選手主力機は全部抜かれてしまった、本当に寂しいキャンプだったですよね。レジェンヌはとってもおしゃまなパリジェンヌ、フランス風ウインナー。まるだいレジェンヌ。またやってしまって、うちのことだけ蹴落としよったからな。フライパン投げ返さって悪いと思ってる、ほんま。うちどないじゃん。長電話ほどお得です。0070日本高速通信。とっておきの年の暮れ、マクドナルドのハンバーガー、チーズバーガー、熱々フィレオフィッシュにこんがりポテトとお好きなドリンクを添えて、セットで価値ある360円。マクドナルド。本屋で見つけたあのメガネ、電車で見つけたあのメガネ、テレビで見つけたあのメガネ、ディスコで見つけたあのメガネ。この CM のポイントです。欲しかったあのメガネがさらに安い。メガネスーパー。ごめん。ごめん。キリッと弾けるリンゴのワイン、サントリーシードル。大人のシードル。ロッテの新しい技術が新鮮な生クリームたっぷりのチョコレートを初めて作りました。今チョコレートも生感覚ハイテク時代。ロッテ VIP チョコレート。JCB カードは海外で分割払いできます。お土産の買い方にも思い切りが出てくるようです。地球は JCB できる星です。初めて吹いた音が出た、吹けば6つの管楽器カシオデジタルホーン。西宮にナイター設備ができたのは昭和28年。後楽園大阪に次いで3番目だが、明るさではナンバーワンだった。
阪急はなぜかナイターに強く、この年西宮での26戦のうち21勝も挙げて夜の勇者の名前が定着したのもこの頃である。翌29年岐阜多治見工業から長身のサウスポーが入団した梶本隆夫である。プロというのがね、全く考えてなかったもんですから、もちろん一番近いのは名古屋ですけれども、なんとなく知った人が先輩がいるチームの方がいいということで来たんですね。で、契約金も一番安いところを選んできたみたいですけどね。その年新人でいきなりオープニングピッチャーですね。はい、この時もね、僕はそういうやれと言ったらやるようなその教育を受けてましたから、親とか兄弟とか学校の先生とかですね、言われたことをやりゃいいという、あれ持ってましたから、ですから西村さんから梶本あさって行くぞっていう聞いた時にですね、オープン戦も投げてましたから、特別にそのオープニングだから大事ということもちっともそのないんですね。そして周りのその先輩のピッチャーたちが言われてるか言われてるかって、みんなに聞いて、誰もその言われてないということで、最後に僕のところへ来て、梶本あさって投げるように聞いてるかっていうの、はい僕言われましたって言ったら、みんなびっくりしたようなだったんですけどね。でその年オールスターにも選ばれて、はい、でそのまま20勝もした。そうです、どういうんですかね、自分が他の人より球が速いと思わなかったしね、どうしてこんなにその勝てるのかなということはありましたですね。ただ入った給料がですね、月2万円で年俸24万円っていうんですね。それで、7月頃のそのオールスターに第1位になったもんですから、周りからその5000円エースとかなんとか言われまして、会社もそれにその見かねたものかどうか、急にその8月から給料が倍になりましてね、4万円に。そんなこともありましたですね。今じゃちょっと考えられないですけどね。梶本は入団後最初のキャンプでピッチングとバッティングの両方を練習したというほどバッティングセンスがあり、本人もピッチャーで行くのかバッターで行くのか分からなかったと言っている。ダブルヘッダーでね、第1試合がピッチャーで3番ですね。それで第2試合が4番でファーストなんですね。だから打順に第1回に回ってくるわけですね。だからピッチャーのそのウォーミングアップをかなり前からやってですね、プレーボールと同時にもうベンチにスイングしとかんといかんですね。だそんなんでかなりその時間的っていうか、今から思うと楽しかったっていうんですかね。1年目にいきなり20勝を挙げた梶本は、阪急いやパリーグの看板投手として際立った活躍を長年にわたって続けることになる。昭和31年に入った米田哲也は入団する際、阪神との二重契約というトラブルに巻き込まれている。背番号も阪急の18だったですね。その時当時からなんかエース番号というのは18というものをね、子供心にもねあったわけですよ。それで阪神の方はね48かな、期待されてないなという感じ。いやそれもあったんですよ。だけど契約金とか給料というのはね、阪神の方が高かったんですよ。阪急の方が安かったんです。それとやはり自分でもこうバッと華やかなところに行ったらね、性格的に押し潰されてしまうんではないかという気持ちがあったんですね、阪神ね。これで阪急の方が地味だけど、自分の気持ちにはね、なんか性格的に合ってるんではないかと、そういうものを持ってたですね。一番初め僕が先発したのは水戸球場なんですよ、林義一さんとね、あの時で4回と3分の2でも交代させられました。2対1で勝ってたんですけどね、まだ新人にはね、勝利投手の権利がもっと早すぎるとか言ってね、通算350勝、もし阪急にね、いなかったら、もっと勝ち星上がってたと思いません？いや、それはね、言えないと思うんですよ。この勝ち星というのは結果なんですよ。反対に怪我しておったかも分かんないしね。だから僕はそういう見方はしないんですね。ただね、優勝チームにおれば負け星は少なかったと思う。これ
これは言えるんですよ。だからその分は増えたかも分かんない。阪急ブレーブスについてはどういう、まあ、今から見返してどういう印象がありますか。うん、やはり暗いなというものはありましたね。やっぱりスポーツの世界というのはね、やはりそれはスポーツであるからに勝ち負けしかないんですけど、やっぱり絶対に勝たなきゃいかん。やっぱり負けることっていうのは人間も暗くなりますよ。夜の勇者から灰色のブレーブスへ、当時阪急はありがたくない異名を頂戴していた。南海ホークスの野村克也は阪急の印象についてこう語っている。オールスターやね、梶本米田っていうのはね、もう常連ですよ。喋らない、もう静かにしてる、一言も喋りませんから。騒がない、はしゃがないね、オールスターズ。そういう彼らを見てて、ああ、これがまあ阪急のチームカラーだなというね。灰色の阪急を強い阪急へ。38年、西本幸雄が監督に就任した。昭和35年、西本幸雄は大米オリオンズを率いて三原太陽と日本シリーズを戦った。ミサイル打線を誇る大米有利の下馬評であったが4連敗。傭兵について永田オーナーと衝突して大米を退団した。阪急には37年にコーチとして入り、翌年監督に就任している。まあ、僕が監督を就任した時に一番初めに、オーナーから言われたのは灰色というイメージをなくせという、そういうことだったですね。まあ阪急球団作ってからまだ一回も優勝してなかったような、そういう状態なの。そうするとね、その選手はね、やっぱりその練習のあるいはその体力の作り方にね、非常に甘さがあったと思うんですよね。そしてそういうものが普通の当たり前のことなんだというふうな、そういう受け取り方でそのチームができてきてるわけですよ、ね、ですから、そういう観念をね、観念を払拭させるのにかなり、選手に抵抗されたという、そういう印象はありますよね。選手の中にそういう優勝なんちってちって、もう初めから、諦めの境地なんですね。経営する親会社オーナーの方はそんな感じで金出してるわけじゃないんだけれども、現場の方はもう根っからその優勝というものに諦めの気持ちを持った、そういう状態の状態だったですね。情熱的な熱血感の西本さんが来られてね、試合中に誰だか知らないけども、西本さんの1年目ですよ、ガーンって殴れと大きな声で西宮かっこ取りでしょし、今みたいにわいわい応援する時代じゃありませんが、静かな中で西本さんが怒ってでぶん殴ら、試合中に選手をぶん殴ってる、バーキャッチャーしてて、まあすごい監督だなと思ってね。1年目最下位になってるんですけど、原因といいますか、やっぱり、野手の方だったね。野手でとにかくそのパンチ力っていうか、相手と拮抗するだけのその得点能力がないわけね。ひどい話だけども、登板しないピッチャーの梶本をね、3番ファーストで使った、そういう記憶もあるくらいのそのオーダーだったんですよね。昭和39年に入団したダーリル・スペンサーは、野球はガッツだということをナインに教えた。彼の入団が阪急のイメージを強烈に変えるのである。この選手はただ引っ張るだけじゃなしにね、両方へ打てる、そういうバッターであってね、もう一つはね、チームが勝つためにどうすべきかという、そういうことをね、非常に心がけて野球に取り組んだ選手だったと思うんですよね。ただ来た球を打つタイミングだけは測って打つという、それだけではなかなかやっていけない、しかもやる相手は常に一緒なんだからいうことでね、まあ癖なんていうことはね、ピッチャーの癖を読むという、球種の癖を読むなんてね、
僕はスペンサーよりも先にやってたんですよ、それをもうすでに。そしてスペンサーからそんな話を聞いて、あ、やっぱりやつらもそういうことやってるのかということを、まあ再認識というかね、意を強くしたんですけどね。ところが例えばこうピッチャー振りかぶってね、こういうその剣が出たり出なかったりこんなとこまで見るっていうことはね、僕はやってなかったわけですよ。昭和40年、スペンサーは三冠王を狙う南海の村とホームラン部門で熾烈な戦いを繰り広げている。影山さんがね、三冠王なんていうチャンスはお前がこれからどんだけ野球の人生やっていくかわからないけども、まあこんなチャンスはないと、心が何を言われようと俺が全て責任持つからスペンサー全部歩かせと。だから最近個人タイトルでみんな歩かすっていう風潮が出てきましたけど、なんか私がねそういうことを最初にやって流行らせてしまったんじゃないかという、まあその時にもまた憎らしい態度を取るんですよ。歩かすバットを逆さまにね、太い方を持ってグリップエンドのバット逆さまに立ってね持って打席に立つとかね、まあやることなすこと本当に憎らしいことをやりましたですけども、チームが勝つためにどうすべきかという、そういうことをね非常に心がけて野球に取り組んだ選手だったと思うんですよね。例えばね、ランナーに出るね、ランナーに出た時にね、次のバッターの内野ゴロでねダブルプレーを防ぐスライディング、こういうのはね非常にその優れた能力を発揮してくれたしね、試合の一試合一試合に非常に大きな効果を発揮してくれたですよね。大リーグの野球っていうのはただスピードとパワーだけじゃなくてね、いろんなことでやっぱりやつらは高度なことやってんだなという。ですからパ・リーグの野球を変えたと同時に阪急の野球そのものがスペンサーの来日によってね、すっかり阪急というチームが変わっちゃいましたね。監督就任後3年、優勝はなかったがチーム力は確実に伸びており、手応えをつかんでいた。しかし選手の一部には指導方針に反発する者もおり、西本は監督を辞めるか続けるか選手に信任投票を求めた。41年シーズン終了後のことである。やっとチームはその序についてだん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 年を経て良くなってきたなという、そういう感じしておった。選手も そうだろうと思ってた。でこういう状態でやっていったらいいなと思ってたんだけれども、そういうその選手の主だったものがね集まって、そして、球団のトップの人とこんな監督についていけないというふうな、そういう話が出ておるというのは酒の席で、あるということなんで、まあそれは、事実を確かめた上での、僕は、そんな格好ではね一生懸命やったって、最後はその空回りになるばっかりだから、だから、本当に選手がねそう考えてるのかどうかというね、そういうことを問いたかったわけね。僕はっきり言って僕もペケ変えたんですよ。投票しペケですか、うん、意味は分かんなかったけど、僕のもの考えたというのはね、ピッチャーでしょ、常に一軍のチームというのは勝つための布陣を敷いてもらいたいわけで、僕はね、その中に確かに選手悪かったですよ、うん、3、4番打っとる選手が悪いことしたはずだですね。だから僕はそこによって好みで使ってもらいたくないなという単純な気持ちなんですよね。勝つためのやはり布陣をその日その日はやっぱりやってもらいたいという、さあ僕らか勝たなきゃ給料上がりませんもん。そうしたら急にバーンと立ち上がってやめろって、みたいな無制御が、オーナーが、何日かかってもいいからもう一回説得してあいつにやらせという
そういう、うん、お話であったということだね。まあ、この自分を買ってくれる、人が、そういうポジションの人がいるということでね、非常にまあ感激もしたし、それから、見てくれてる人がいるという感じでね、まあその真に応えなきゃいかんだろうなという感じはしたですよね。辞任を思いとどまった西本は心機一転して秋季練習に取り組んだ。西本のチーム作りにかける情熱が選手に浸透し、秋季練習が終わっても自主練習真冬の特訓と続いていった。西本監督が信任投票で辞意を表明した時思いとどまらせたのが、球団創設者小林一三の三男で40年からオーナーに就いた小林米蔵である。米蔵は野球に対して深い理解と愛情を注いでいた。昭和42年のシーズンは雨降って地固まるの例え通り、監督と選手たちの絆が強まり、厳しさだけではなく明るさも漂う理想的なムードが満ちていた。長池、早瀬、高平、ヤングが急速な力の伸びを見せたのもこの年である。もともとまあピッチャーはね、そう悪くない、そういう球団がね、点も取れるチームにあったということで、手応えが非常にこう感じられる状態になってきたんですよね。長池選手はね、入団2年目でいきなりもう4番定着ですか、してるんですよね。そうそう、これもね、これは決してそのこっちから強制したわけじゃないけれども、彼はね、大学のからそのドラフト制度ができて最初の年に入団してきた選手なんですよね。六大学リーグのリーディングヒッターで入ってきたんですよ、ね、開幕から何試合か使ったけれども、まだまだダメだっていうんで一回ファームを落としたんです。でそこで独特な打ち方っていう作り上げられたと思うんですよ、ね、だから、あの当時その阪急の出来上がってくる選手はね、鳴り物入りで入ってきたかもしれんけれども、しかし、スペンサーを除いて全部その手作りの選手でその攻撃陣ができたというふうに、自負してますもんね。ペナントレースは阪急の独走体制で10月1日を迎えた。この日西京極球場で行われた東映とのダブルヘッダーに球団創立32年目の初優勝がかかっていた。前の年に辞めようなんていうの時はことはもうその瞬間にはもう全然忘れていたですけど、とにかく選手と一緒にここまでやってこれたというかね、階段を踏んで登ってきてようやく目的を一つの目的は達成できたという、ね、そういうの喜びっていうの、自分自身でも大きかったし、選手に対する感謝の気持ち、あるいはオーナー、まあ、オーナーのとその、ネット越しにね、その、ネットが邪魔して握手ができなかったので、指と指と絡めてね、その、まあ、オーナー握手した格好になったんですけど、人間っていうのはね、感激した時にね、やっぱりそのなんか握手とか抱き合うとかね、肌に触れるというそういうものが衝動的にこうできてくるんですね。ここに網があってね、網があってきた時に僕の方からこうして指出したんですよ。そしたらオーナーがこうして握ってくれたよね。そのオーナーをね、選手が引っ張り出してね、はい、胴上げしなかったっていうのはね、はい、僕は非常に今でも食い取るんだけどもね。西本幸雄に率いられた阪急は初めて日本シリーズに出場する。相手の巨人は長嶋が10年目で延期、
王も一本足打法を完成させて毎年のようにホームラン王のタイトルを取っていた。巨人の姿っていうのはなんかそびえ立ってる山のようなそういう感じで、ね、だから対等の気持ちでは戦いを挑んでる状態じゃなかったと思う。ある年はこの下馬評がね常に、巨人が上というふうなそういう、評価をしておるからね。だから意識して、そのマスコミ関係でね今年は阪急の方が強いんだというそういう評価をしてもらえるように働きかけて、しかも、そういう協力を得てね、そういう下馬評を勝ち取った年もあったけれどもね結果はやっぱり同じことだったね。シリーズ偉人の阪急は3連敗のあと連勝して意地を見せたが結局巨人の軍門に下る。このあと長年にわたって巨人が阪急の日本一を阻む大きな壁になるのである。41年度に始まった新人選択会議ドラフトでこの年1位指名の長井家はチームの4番バッターに定着したがドラフト1位のくじ運に関しては阪急はついているとは必ずしも言えないようだ。それではただいまに昼食の休憩に入ります。阪急野口博美22歳、中日野口博美、西武野口博美。監督、野口投手残念でしたね。そうですね、左で欲しかったんですけどね。しかしうちは野口君の次にはね、はい、榎木田君を挙げていましたからね。だから榎木田君取れたんで十分じゃないですか。ヤクルト高野光22歳。高野君にね、まあ、縁がなかったということは非常に残念ですけどね。しかしまさか野中君がねあそこまで残っているとは思わなかったんですね。うちはこのね表を見せてもいいんですけどね野中はもうピッチャーの中でも一番上のランクなんですね。高校生ナンバーワンなんですよ。だから本当にまあ高野君には外れたものの今野中君が取れてねホッとしてますけどね。44年の新入団選手は阪急にとって最高とも言えるものだった。腰の故障でですね入団がまあ同期生よりもですね半年ほど遅れてるんですよね。あれはねドラフトに阪急から1位指名されてよし ありがたいと思ったね。もう仮契約までしてたでしょ。あと、まあ、契約金も決まってるしあと入団しますっていうハンコを押せばねそれでもう入団決定だったわけですよ。仮契約終わってまだ一応その当時の富士鉄釜石ってとこにね野球に席があったもんで一応練習には出てたんですよ。それで痛めたわけでしょ。それどこの病院行ってももうダメだって言われるんですよ。激しいスポーツはそれダメだろうしましてはピッチャーなんて職業はもう絶対だなと言われた時 のショックっていうんですかね。ひょっとして野球できないんじゃないかなっていうそういうショックってのはやっぱりすごかったね。真っ暗だったね。ところがね嬉しかったのはねとにかく大阪に来いって言われたんですよ。大阪に今ではこの阪大とかねいい病院がいっぱいあるからそこで一回診察してもらったらどうだっていう話はいただいたんですよ。嬉しかったけどそこまでねしてもらってですね悪いって言われるのもうダメだって言われるのは本当怖かったことは怖かったんです。もうこいつはダメだよって言われるのは怖かったからとりあえず自分のできる範囲会社がやってくれる範囲でとにかく治そうと思ったんですね。それからとにかく阪急に見てもらってそれでも取ってくれるとなれば喜んで行かせてもらいますって喋ったんですよね。加藤さんノンプロ2年間でしたですか。そうですね。ノンプロ2年間福本さんと一緒に入られた、ね、彼の方が1年早く
あのいや1年年上やから年俸3年やってたんやけど、入団は一緒に入ったんです。そうですね、うん、ドラフト一緒ですからね。そうそう、とにかく当時の阪急っていうのは左が少なかったんですよ。で左はとにかく誰でもいいから取れということで、うん、まあそういうふうな巡り合わせもあって僕らは阪急に上位の方にです、ドラフトされただけのことでね、僕を見にじゃなしにね、やっぱりそれ太いやつ井野がおったから加藤秀次がおったんで、それをその取りに来てたんですね。ああ、だからついでに行ったらおかしいんですけどもね、やっぱり足が速い、うん、ということで、うん、僕が目についたんじゃないですか、うん、7番目なんです、ね、7番目ね。その評価はどういうふうに受け止められたんですか。いやついでやないという感じだったしね、まあ冗談かな思ったんですよね、うん、まあ僕は体が小さいことを前に言われたんでね、まあ、ちょっと頭カチンときたことがあったんですけども、まあドラフトされることもないやろうと、うん、3人とも力としてはですね、お認めになってましたですか、監督さんは。一番やっぱりね、これは単なる走り屋に終わってしまうかなという、そういう感じで見たのが福本だったね、うん、あとの山田はピッチャーとして、あるいは加藤はね、バッターとして野手として、作れるなという、そういう感じはしたですよね。1年目ね、足だけの選手として使ったんですよね。で盗塁のサイン出したけれども、ちょっとも盗塁しないよね。だからベンチ帰ってきて、サイン見えとるかって聞いたら分かってますって言うわけ。でどうして走らないって言ったら、足が動かないって言う。やっぱりそれだけね、自信がないとね、先に力が入ってしまうのね。力が入ったらああいう時スタートが切れないわけね。だからもう一回これもファームに落としてね、そしてファームの試合の勝ち負けに関係なくね、福本が走者へ出たら必ず走る訓練をね、させたね。タイミング盗むいうタイミングまだ全然掴んでなかったですね。そらいけそらいけでしょ、うん、それから2年目の2年目ぐらいですね、2年目の初めぐらいからちょうど僕8ミリカメラを買ってもらって、はい、そしてちょっと嫌なピッチャー、分かりにくいピッチャーいうものを友達がたまたま野球見に行くとね、いつも渡して撮ってもらおうと思います。ノーストライク、ツーボール。また牽制球、一塁に送りました。1回目はファールフライに倒れた福本ですが、2回目よく出塁しました。内野安打。さあ走った3球目、空振り。さあ野村の送球、いい投球だ。セーフ、セーフです、セーフです。ついにやりました。世界新記録105個。あの世界記録、年間の世界記録を作った時に彼に話を聞いた時には、もうあの頃は走りやすかったと、ほとんど分かるって言うんですね。そりゃ殺せるわけないですわ、全部分かって走ってんですもん。そしてキャッチャーの肩が強い弱い関係ないですよ、野村さんと。もうピッチャー盗めるか盗めないかそれで決まっちゃいますからっていう話を当時してましたけどね。その当時嫌なピッチャーってのがいました、盗塁数上にもって。やっぱり今近所でのピッチング工事されてる神戸さんですね、左の人がやっぱり一番よそのチーム、自分のところのチーム手こずったんじゃないですか。ああ、本当にうまかったですね。最後まで分かりませんでした。いや分かりました。だからその本当に8ミリでね、はい、飯食ってる時見とって、あっと思ったのが、だからあの人の時はもう本当にお客さんになりましたね。あ、そうですか、はい、細かいところですか。嬉しかったですよ。細かいところですか。なんか体の一部分の動き、かかとがね、かなり上がるんですよ、牽制の時は。どちらが上がるか、軸足。だからピッチャーから左足に、左足、うん、ぐーっと上がるんですよ。おしゃけんじゃないですか、うん、ホームの時はちょっとだけなんですよ、うん、こうこれだけとガバッとこう、うん、もう大きく言えばね、うん、
あれで本当に出てきて嬉しかった。ランナーの方嬉しかったですよ。レギュラーポジションの獲得が3人の中で最も遅いと思われていた福本が真っ先に飛び出した。しかし山田加藤の2人も3年目の46年一気に才能を開花させる。加藤がファームから1軍に上げられる時面白い気さくがあった。加藤か2軍監督をやられてですね、もう下では面倒見きれんから西本さん上で面倒見てくださいって、そういうの話があった。いやいや、それは事実なんやね。それでね、その喧嘩っていうのはね、喧嘩っていうのは両方の言い分があってね、その2人の言い分を聞かなきゃいけないと思ってね、僕はその2人をね並べて同時にその言わせたわけね。そしたらまた僕の前で喧嘩してしまうわけね。まあ仲良くさせるのにどうしたらいいかということになれば、ファームの監督辞めさせるわけにいかない、加藤辞めさせるわけにいかない、どうすればいいって言ったら、加藤を1軍の方へ上げなきゃいかん、上げるのが一番いい方法だということでね、そういう上げ方をしたよね。福本山田に大継ぐにはどうしたらいいんだろうかということをまず僕は考えたわけですよね。でこれに対して、ね、対抗できるのは何だろうかってなってからバッティングと思ったんですよ。とにかく打つことに関したらもう福本よりが上に行かない行ったら認めてもらえるだろうという、そういうような感覚になりましたんでね。そういうことがあってバッティングばっかりやってたわけですよ。ファーム時代でも。で守備になってきたらもうチャランポランやったような形になったわけです。もう守備に力を入れるような余裕なかったわけですよ。僕本人言い訳してるわけじゃないけどもね、そういうとこ見とったらそのチームを率いる監督っていうのはなんだあいつはっていうふうになりますわな。そこでこうなったわけですよね。いろんなその言い訳喧嘩もなったし、誰が何をしようが、どんな嫌われ方しようが、めちゃくちゃしようが、バッティングだけはバッティングだけ一生懸命やって、バッティングだけ認められて、それから認められて上でやるようになってから守備やってもいいじゃないかという、そういう感覚でいたからね。やっぱそれ合いませんよ。フォアマーってゲームやるんですから、チームワークを要していかないかんですからね。46年加藤は打率3割2分1厘、クリーンナップの一角を自分のものにしている。その後48年に首位打者、50年には打点王、54年には打率打点の2冠王と、上昇阪急の中心バッターにふさわしい成績を残している。一方山田はこの年20勝を挙げている。スピードでグイグイ押しまくる強気のピッチングが若い頃の山田の大きな魅力であった。まあこれでやれるなと思って、大体こうよしこれでプロで飯食っていけるなってなったのはやっぱ3年目ぐらいですね。22勝とかしてタイトルを取ったりして、昭和46年の日本シリーズ、相手は巨人。あの観衆にこうね、圧迫されるっていうかね、観客に押され気味になるっていうかね、そういうのはもう感じたね。最初はこんなとこで本当にやれるんかなと思ってあっちも結構意識してるんだろうけど、そういう風に見えないのね。自分はもう必死になって、こんなとこで恥かいたらどうしようとかね、失敗したらどうしようとか、そういうこと考えてたでしょ。ゲームに勝てるはずないですよね。1勝1敗のタイで迎えた第3戦、阪急の先発は山田。試合は1点を先行した阪急が山田の好投でそのまま逃げ切るかと思われたが、9回裏にドラマが待っていた。ランナー1・3塁ながら2アウトあと1人である。バッターは王。ピッチング組み立てとか何にもないんですよ。だから最初から勝負なんですよ。もうあの頃は1球目2球目3球目何球目勝負ってないんですよね。もう1球目ドーンとまっすぐ行く、でボールなら次も2球目じゃ真ん中目がでドーン打ってみろっていう感じで投げてるボールだから。まあでも上にはすごいやつがいっぱいいるってことですよね。自分で大丈夫、俺が抑えれるって思って投げたやつがとんでもないバッターがまだまだいるっていうことですよね。
西本幸男は48年のシーズンを最後に阪急を去るが、この間阪急を5回リーグ優勝に導き、上昇球団に育て上げている。まあ今からね、いよいよ規制なしに思い切って野球がやれるそのシーズンに入ったわけだけどな、一人一人が自分とのね勝負にまず勝ってほしいよ。もやはり阪急ブレーブスの一員であると、阪急ブレーブスのユニフォーム着とるいうことに対してね、誇りを持ってほしいもんだ。よくその言ったんですけど、みこしをその先導してこう自分で引っ張っていくんじゃなくて、自分もみんなと一緒にみこしを担いでね、そしてゴールまで走っていこうじゃないかと、みんなと共にやっていこうと、まあ、兄貴分的なね、あの監督でやればいいんじゃないかなという気持ちでやったことをこう思い出しますけどね、はい。上田監督は就任2年目の50年、新人山口投手の活躍もあって、初めて日本一の座に阪急を導いた。その後51年にも日本シリーズに駒を進めている。西本監督が成せなかった巨人を倒しての日本一のチャンスが巡ってきた。3勝3敗、シリーズは最終戦にもつれ込んだ。ボールカウント2ストライク1ボール、4対2、投球はこれから4つ目。第4球投げた、カーブ空振り三振、試合終了。阪急ブレーブス日本一、昨年に続いて2連勝、宿敵ジャイアンツを下しまして日本一、2回目の優勝であります。胴上げです、上田監督の胴上げです。背番号30番が宙に舞います。阪急がジャイアンツを破りました。日本一、4勝3敗、日本一の座につきました。選手 あのみんなに、ね、感謝もする気持ちでいっぱいですね。まあ、選手だけじゃなくってね、その会社も全面的にバックアップしてくれましたし、フロントの方、そしてまたスコアラー、スカウト、とにかくもう全部 あの結集の優勝だしね、ファンの、その阪急ファンの皆さんの、ね、声援のおかげだと、とにかく全ての人たちにその感謝したいですね。乾杯。優勝で大阪梅田は沸いた。記念のバーゲンセールには50万人近い買い物軍団が詰めかけ、普段の日曜日の2倍近い売り上げを記録している。西宮で後楽園で日本シリーズを満員の観客の中で戦った勇者も、ペナントレースになればこの有様、観客動員に悩んだ時期でもあった。一方お隣の甲子園、阪神に負けるなを合言葉に球団を発足させた阪急だが、強さはともかく観客動員では大きく水をあけられている。とにかく勝つことによってお客さん呼ぼうとしたんでしょう。それ結局ダメだったんですよね、失敗だったんですよね。ちょっと強すぎてあかんとか面白ないとかいうような書かれ方したんですけどね、僕らはお客さんが少なかったから、なんとかそのいつもね、2万人ぐらいの中で、やりたいなというんやったし。市民感謝デー、女性割引など、客足を西宮に向けさせる手が次々と打たれたが、ついにはこんなアイデアまで飛び出した。今はあります、そしてポニーがちょっといよいよスタートです。どうぞ。さあ走りました。馬が来ない。どうだどうだどうだ、2人ゴール。インコピアレス、ポー選手馬走りませんでした。ゆっくりなる、しんどいです。V2 を達成した上田阪急は、続く52年にも巨人を倒し、球団史上最強のチームが完成した。
やっぱりこう円熟の境地いうんですか、それぞれがそれぞれの持ち味をもう十分出し切れる、そして経験も豊富だし、まだ体力もあるというふうな状態じゃなかったですかね。53年はパ・リーグ初の4年連続優勝を遂げて、日本シリーズでヤクルトと戦った。第7戦、プロ野球史上に残る出来事が起きる。今攻撃に行ってますけどもね、はい、まあ、いずれにしても覆ることは絶対ないと思いますね。必要な緩急の抗議が続いています。レフトのホームランかホームラン出ないかということで1時間19分も中断したことを当然興味深くお聞きになりたいと思いますが、正しくはそれは私のこと口から言えるのはそれはもう歴史であるという、それは逃げの表現でも何でもなくですね、アンパイアっていうのはそういう職責であるということをね、ご理解いただければ分かるんではないかと思うんです。今全選手がダグアウトの方に向かっていきます。ええ加減に終わったらいいのになぁは思いつつ、これホームランされてしまったら負けるなぁ、でも意地になっちゃったよね、選手も監督もみんな。満員の高楽園球場のスタンドのお客さんはもう総立ちであります。この座があります。ただいまホームランについて阪急上田監督から抗議がございましたが、完全に抗議の前を言えよ。俺が言っちゃうと思います。ボールの上を通過しております。ホームランでございます。看護圏に入ってまで覚えてるんじゃないですかね。もう今でもね、ホームランはホームランですけどね、やっぱりこのポールの外側を通ったホームランだと今でも確信してますよ。まあ、それでもアンパイアのコールは正しいんですからね、従わなくちゃいけないんですけど、まあ、やっぱりポールの外側を通ったホームランですよね。1時間19分の中断は長すぎた。足立投手の肩が冷えて続投できず、ヤクルトに日本一の名をなさしめた。このあと阪急は59年までリーグ優勝から遠ざかることになる。阪急は59年にリーグ優勝を果たしたものの、その後新旧プレーヤーの交代時期などで毎年あと一歩のところで優勝できず、63年を迎えた。近鉄との開幕シリーズを阪急は佐藤、山沖、星野で落とした。打線も不調で開幕早々暗雲が漂う。来季も上田監督に指揮を取っていただきたい、監督からご快諾をいただきましたので、今日発表をさせていただきたいと思います。こういう早い時期の発表というのは、来季こそ頑張れよと、早く来シーズンに目を向けてその戦う体制を作りなさいというふうなお言葉と受け取っております。一言で申し上げますと、当社がプロ野球を通じてスポーツ文化ないし健康産業に果たしてきた使命は一応達成した、そういう判断によるものであります。
レオスのユニフォームを着て20年本当にお世話になったし、そしてまたその同時にね、球団譲渡もあったし、だから、自分では節目かなというふうにまた思いましたしね、このような小さい体でね、本当に20年もねよく持ったな。さあ山田、あと一人でやります。3万7千と大入り満員となりました西宮球場、大きく振りかぶりました。第1球を投げました。スローカーブ高々と打ち上げたレフト前の消費球、ショートがバック、ショートが取りました。試合終了。山田見事完投で今シーズン4勝目、そして通算で284勝目を飾りました。力が抜けたって言うんですかね、はあ、なんか安心してる気持ちと、なんか寂しさとか、そういう今日の試合の嬉しさとか、いろんなこう入り混じってですね、なんとも言えない複雑な気持ちなことは確かですね、はい、本当にいい野球人生じゃなかったかなと自分でそう思いますね、はい。